おいたら、わしがめくるぜよ。お願いします。せい。あ、これは僕の宝物です。ウグイスマル様と撮っていただきました。おー、いい写真をめくったの。二人とも白い顔してどうしたんじゃ。ムツノカミさんが白く塗ったんですよ。冗談じゃ平野。それにしてもなんかポーズはなかったんかな。ポーズとは何ですか。あ、ポーズっちゅんは姿勢のことじゃ。カメラに向かってかっこよく姿勢を決めたりするんじゃ。この写真は二人とも前を向いて座ってるだけでつまらんの。そうでしょうか。ではどんな姿勢が良かったんでしょう。ああ、例えばナマズを通しろならこんなポーズじゃ。日本語ならこんなポーズじゃな。これはポーズじゃないと思いますが。せっかく写真を撮るなら面白いポーズをせんとな。ああ、おいたらこんな企画はどうじゃ。ムツノカミヨシユキ平野東四郎企画、みんなでポーズを撮ろう。はい、というわけでですね、コーナーの説明はあさりさんよろしくお願いいたします。はい、このコーナーはみんなでポーズを撮るコーナーです。ただ同じポーズを撮っても面白くありません。刀剣男子はみんな個性的ですので、ポーズも千差万別ではずです。これから出題するお題に沿って他の方と被らないように個性的なポーズをしてください。我々、2人を除いて12名おりますので、12種の個性的なポーズを期待します。仮にもしポーズが被った方には叱るべきミッションがありますので覚悟しておいてください。言い方が。そしてあまりにもお題に即していないと我々が判断した場合もミッション対象になりますので気をつけてください。言い方言い方、非常におどろおどろしいですけども、それでは皆さん実際にやってみましょう。それでは最初のお題がこちらになります。せーのドン。はい。こんなことってあります。アワタ48に負けないアイドルポーズでございます。最初のお題、はい、皆さん準備はいかがでございましょうか。アイドルポーズ、アイドルポーズでございます。これ全員で一斉に撮るってこと。そうですね。そうですね。ちょっと皆さん前に出てきていただいて、アイドルポーズ、アイドルポーズ、私ども、役者でございますので即興というものも求められております。皆様準備はよろしいでございますでしょうか。大丈夫でしょうか。みんなマイク置くの。みんなマイク置くんですね。置いちゃうの。なんか普通の女の子に戻りますみたいになってますけど。増田さん今どんな気持ちなんですかそれ。いや聞こえないからそこは持ちましょう。いやなんか結構楽しい気持ちになってますよ。今もう考えてます。大丈夫です、やります。増田くんが近づくんだね。ありがとうございます。面白いものが見れました。それでは皆さん、3、2、1どうぞと言いますので一斉にポーズをしてください。参ります。3、2、1どうぞ。どうぞ。これはちょっと向こう見てきますね。かぶってる人がいたら罰ゲームになります。そうですね。あ、大丈夫大丈夫。あ、大丈夫そうかな、これは。はい、すいません、辛いと思いますが我々が一人一人確かめてまいります。タマル君はこれ、タマル君これどうしたんでしょう。その姿勢のままでお待ちください。あれ、でもちょっと待って、タマルさん、一木さんは片足を上げてますね。これは片足上げれたらアウトでしょ。ほら、ふざけんじゃないよ。だって足、僕だって片足上げてるんでしょ。気のせい、僕こうですよ。じゃあみんな両足ついてるから全員アウトじゃん。いやそうですね。我々2人以外全員足ついてません。両足ついてる人はアウトってことでしょ。早くして。きついではでは他の方は OK ですかね、これは。そうですね。はい、 OK 出ました。ピンポンが出ましたね。ではちょっとですね、一木さん、たまるさんがちょっとまあ申し訳ないんですけどかぶっちゃったということでしょう。マジでね、この審査雑。それではですね、お二人にはミッションをやっていただきますが、
大和の神さんのあの黒い部分が出てますので落ち着いてください。大丈夫でございますか？よろしいですか？それではですね、あの最初のミッションは、こちらでございます。ドン、素振りを高速で10回。素振りを高速で10回。私がですね合図をかけますので、そしたらあのこのライトセーバーみたいなやつで、え、かっこいい、すごいでしょこれ。いいな、かっこいい、いいな、逆にやりたい。こういうの好き、こういうの一番好きじゃん。思ったよりね長くてね。え、これ罰ゲーム、罰ゲーム、これ罰ゲーム。マイクは置いてもらった方が。何、やりたかった。いいな、やりたい俺も、ね、やりたかった。 1,2 ちょっと楽しくなってきた。もうそれ見たことありますもん、見たことありますもん、ホニャララブレード。ねえ待って待って待って、ねえ待って、 SE 担当が多すぎるでしょ。ねえSE 担当多すぎるって。危ない危ない。あのすいません皆さん、急に子供に戻るのやめてもらっていいですか？早よやれや、おい、やばいやばい、早く素振りしろよ、早よやれや。あ、やりますよやりますよ。これ、ま、マイク置いた方がいいですよね。そうですね、マイクは置いてもらって、ちょっと間隔を空けていただいてですね。じゃあ、皆様のお力も借りたいと思います。全員の掛け声とともに行いますので、一緒に1から10までカウントしましょう。キャストの皆さん、あの皆さんもよかったら一緒に掛け声していってください。高速ですからね、皆さん。そうですね、高速ですよ。高速で1から10まででございます。いっせーので、 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10、非常に絵になっております。ありがとうございました。いやー、かっこよかったよ。よかったよ。あ、第2回戦、2回戦2回戦だよ。はい、次行くよ、次。止まんねえんだよ。裏でやれや、楽屋でやれ。これで2時間遊べる。ここでこれお持ち帰りは大丈夫ですか？あれギャラでいいんじゃないですか？大丈夫大丈夫。2人のギャラでいいんじゃないですか？ちょっとお金の話は置いといてね。はい、はいはいはい、じゃあいやー、いい勝負だった。いい勝負、え、いい勝負だった。これ名前書いといてもらっていいですか？あ、すいません、本気で持って帰る気。はいはい、じゃあ次に行きましょうかね。大丈夫ですか？はい、それではですね、続いてはこちらがお題でございます。はい、ドドン、どうぞ。長谷部も認める健康的な体操ポーズでございます。体操ポーズ、体操ポーズでございます。体操ポーズ、まあ、あのいわゆる体操ポーズといえばやっぱりあのいくつか思い浮かぶと思いますので、その中からへしきり長谷部が認めそうな体操ポーズをやっていただきましょうというコーナーでございます。まあ今のね長谷部さんみたいなねやつももちろんそうですしね。はい、またちょっと前の方に出てきていただいて。そうですね、はい、ありがとうございます。なんかね皆さんのね足取りがちょっと重いんですよね、やっぱりね、ちょっとすごく静かになっておりますけどもよろしいでしょうか？この絵面白いな。本当に誰も何も喋らなくなってる。今ポーズのことで多分ね皆様かぶったらいっぱいになってますね。ミッションでございます。それではまた例のごとく 3,2,1 ドンといったらお願いいたします。はい、参ります。 3,2,1 ドン、どうぞ。それでは確認してまいりますので少々お待ちくださいませ。あれ、これは増田さんがガチの顔してます。おお、あれ、これはけど大丈夫そうか。また君はなんでそんな難しいの。これはどうだ。鳥海さんがちょっとこれってかぶってませんか？半分、いや9割か。あ、セクシーさが違う。あ、終わりましたね。あの田村さん顔が真っ赤になってます。終わりましたね。あ、大丈夫、これは大丈夫。なるほど。皆様 OK です、大丈夫です、誰もかぶっておりません。え、甘くないですか？嘘でしょ。え、待って、運営の人鳥海さんに甘くない？え、おかしいよね、どう考えても。しょうがないよね、今かぶってたじゃん。はい、いや、やっぱあれですよ、やっぱこれからね、高齢化社会になっていきますから。先輩、 お年寄りを大切にするというね、あのスタッフの心遣いが。年寄りって年齢じゃないですよ。先輩、なんかちょっと納得がいかなかったり甘いかなって思ったりしますが、まあ
上がそうおっしゃるので。な、まあ、君はシルバーシートをちゃんと譲るのか。もちろんです。これ、はい、みんな成功ってことはミッション。おお、あれ、おじゃないでしょうよ。誰だおって言った人。MC がやればいいじゃん、MC が。見たいなー、うん、そうですよね。確かにミッション余っちゃいますから、それやっちゃうとやっぱあのね、コーナーの趣旨変わっちゃう。見たいなー、ミッションはね、みんな見たいよねー。見たいなー。見たいなー。それではミッションの発表お願いします。ドン。あれ切られちゃった。あれ、おい、おい、おい、よ、来た。これはぜひね、やっていただきたい。これは飛ばすわけにはいかないですもんね、やっぱり。これは見たいですよ。それでは MC の2人は3問目、3問目に行きたいと思う。しかも高速でラジオ体操。もう浜田さんめっちゃやる気じゃないですか。やる気、やる気、やる気、すげえやる気ですよ。綺麗、綺麗、歩いて、浜田素晴らしい拝借。はいはい、あさりくん、くるくる。諦めよう、ね、いや、これがケンプロの若手ですね。ケンプロダクションです、よろしくお願いします、ねね、ケンプロダクションです。お世話になっております、よろしくお願いします。それではオープニングに合わせて高速ラジオ体操スタート。おお、危ない危ない、気をつけて、怪我しないで。ラジオ体操にそんなのあった？ない、ない。国行き、素晴らしい。はい、いい動きだった。グッジョブ、グッジョブ。お二人ともやりきりましたね。いや、素晴らしい。いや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 。あ、それではあの迅速に MC に戻ってもらって、MC に戻ってもらって、はい、息切れてるでしょうか。よろしくお願いします。仕事を、仕事を。素晴らしかった。浜君のはラジオ体操だった。じゃないですか。なんかすごい平行移動、こんなんこんなんこんなんやってたよね。そう、途中なんか見たことある、なんか。なんか見たことある。こういうのやってたよね。ラジ…違います、体操…え、地元のラジオ体操あんなんだと。片手でピョンとかで、ちょっとコーチが危なくなるんでやめてきます。すいません、僕が間違えました。ちょっと突然のことにね、テンパっちゃったね、じゃあね。あの…熱っ。あの、とりあえず息を整えて。大丈夫？大丈夫です。よし、次のミッションに行きましょう。いや、次のお題に行きましょう。もうミッション全然やっちゃう。ミッションやらせるミッションやりたいなら。アグレッシブだな。はい、次のお題に行きたいと思います。次のお題はこちらでございます。どうぞ。強敵を倒した勝利のポーズ。これはちょっとまた被りそうな感じのやつですね、これは。そうですね、まあ刀剣男子たちはたくさんの強敵と戦ってまいりましたので、皆様にも同じ強敵を倒した後のポーズをやっていただきましょう。それではですね、また前にお願いいたします。足取り重っ。みんなね、表情がないんだよな。もうずっと MC がミッションやってればいいのに。石川くん、石川くん、やろうね。よっしゃ。次ね、次。皆さん、じゃあ準備は良さそうですかね。勝利のポーズございます。強敵を倒した時の、はい、よろしいですか。あの、市木さん、ガチで考えるようにしてもらっていいですか。後ろ向いて天を仰ぐってどういうことですか。じゃあ、大丈夫そうですね。行きましょうか。行きます。それでは参ります。3、2、1、どうぞ。じゃあ、確認してまいります。少々そのままでお待ちくださいませ。これは、これ普通にダメじゃん。これは普通にダメじゃん。片腕上げてる方。ちょっと、あの、ああ、そして両拳だし、左右対称。ダメです。佐藤さん、あ、もう一人います。あなたもそうです。そうですよね、そりゃそうだわ。そうですね。いや、そうです。微妙にポーズ違ったでしょ。他は指立ってたから全然違うよ。微妙にポーズ違ったよ。全然違う。あの、お二人はちょっと、あの、もう上場釈迦の意思がないです。刀剣乱舞オンライン好評稼働中です。
貢献なんぼんない皆さん、あのねずるいずるいずるいあのねマジで刀剣乱舞オンライン、あの絶賛配信中ですから。早いな、ちょっと待って、トリメさんがずっとこのままなの、何とかしてあげて。トリメさん、トリメさん、もう大丈夫です、もう大丈夫です。トリメさんがずっとこのままなの。運営さん、あ、早いやっぱり。dmm.com ツッコミが間に合わないんだよ、もう多すぎて。では、かぶった方は、では次のミッションがこちらにございます。どどん、30秒間反復横跳びして最後はヨガの三日月のポーズを決める。三日月のポーズっていうのはちなみにあちらでございます。はい、呼んだ。これはもう一回確認すると、かぶった方は、佐藤さん、前野さん。いや、僕は天の声がいいって。天の声本当にいいんですか。あのさ、危ないよ、あのさ。なんで俺ダメだったんだよ。僕は違う、僕はそうなると、じゃあ佐藤さんも大丈夫ってことになるんですかね。誰の前野さんに甘い。その前のルールは一体何なんですか。ありがとうございます。前のルール何なんだこれ。公式に愛されてるわけ。ありがとうございます、本当にね。結局俺はダメなんですか。となると石川くんはダメですよね。はい。期待させておいて一瞬の場で。じゃあ申し訳ないんですけども。いやでも僕もやります、やります、やります。前野さんやっていただける。やる、男らしい。ありがとうございます。そこだ。そうですね、ちょっとかなり動くと思うので上は脱いでもらった方がいいかもしれませんね。見ました、さっきの抜き方。トリメさんやんなくていいですよ。トリメさんがアップを始めた。トリさんが三日月だからって言って三日月のポーズしようとしてる。やってくれるんですか。さっき散々自分のこと老人ネタでいじってたのに。あんな健康的なポーズ無理しちゃダメだよ。鳥海さん一緒にやります。あのポーズだけでよく。そこだけ参加するんですか。発服はやってくんないんだ。じゃあ特別出演ということで。じゃあ、では準備はよろしいですか。いいでしょうか。ちょ、一人本気なんだよな。佐藤さんの目が本気だ。海斗君負けるな。やりたかったんじゃないかっていうぐらい。ではよろしいでしょうか。反復横跳び3、2、1、どうぞ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30。佐藤さんが海斗君に合わせている。友情出演がこんなにも美しい。面白いくらい半分で分かれましたね、やる人やんない人が。顔三日月めっちゃ綺麗だよ。あのタオルいる。あ、いい顔いい顔。石川さん、今のお気持ちを。二度とこんなイベント出ない。ソーシャルズにまた出ていただきます、絶対に。ありがとうございました。はい、出ていただきます。ありがとうございました皆さん。ありがとうございました。よし、では続いてのお題に。あの、もう大丈夫ですか。やばい。あの、ゆっくり、まあ、あの、はい、あの、お水飲んでちょっとね。海斗さん、タオル来ました、タオル。息を整えてもらって。いいタイミングで来てくれる。どうですか、そのタオル。最高です。ありがとうございます。なんか、こういうイベントもいいなっていう気持ちになってきました。手のひら返しよ、もう。あいつ簡単だな。では、次のお題に参りましょうか。行ってみようとはと思いますか。じゃあ、次のお題こちらです。ドン。客人をもてなそう、ナンバーワン従業員のポーズ。従業員というよりももうなんかホストなんですかね。これはまあそうですね、ゴアのあれですね。要するにホストの。皆さん、嫌だなって顔してらっしゃる方が何人かいらっしゃいます。皆さん、あの渋い顔をなされて。上手の皆さん、あの違う、イベント。仕事。って顔しないでください。先輩聞こえないじゃないんです。先輩。鳥海さん、鳥海さん。わかります、わかりますけど、でも三日月のポーズは自分からやって。そうですね。ですよね、はい、ですよね。もうちょっとお付き合いください。すみません。よっこらしょじゃないんですよ。やるかって感じになって。びっくりしたわ。見てください、この増田さんの首相さ。増田君のこのね、もうやる気があふれんばかりの。ですよね、皆さん、そうですよね、やっぱり。
参りますよ。はい、はい、ではポーズ3、2、1、どうぞ。なるほど、では確認してまいりましょう。はいはいはい。なんかちょっと待ってくださいね、やっぱスルーできなかったわ。何ですかこれ、ボーリング投げた後みたいになってるじゃないですか。ようこそみたいな感じ。なるほど、あっち行けにも見えます。浜さん、浜さん、ちょっとよろしいですか。はいはいはい、こちらですね、お二方のまたちょっともう言うまでもないですよ ねこれはちょっとですよね、まごうことなき dmm.com。 ちょっと待ってくれよ、ちょっと待ってくれよ。園長さんに優しいぞ。いや、先輩に優しくってことなんじゃないですか、これは。鳥海さん、鳥海、はい、さん、はい、遅かった。鳥海さん、なんでしょう。休んでてください。ありがとうございます。まあ、まあ、そうなるわな。もう、運営が言うならもう、まあ、じゃあ、誰ですか。ちょっとじゃあ、かぶった方。えのき君と山下君。山下大輝さんと、えのき純也さんに、はい、今回は、お二人が見事にドンかぶりでございましたので。横同士でという、この、そうですね。あれは何だったの。三日月です。三日月のポーズ。なんでモテらしてそれが。なんでやったの。よくわかんねえなお前ら。あれ多分さっきのやっちゃったからなんかね、多分残っちゃったんでしょうね。すり込まれてます。気に入っちゃって。やったことがあだとなるとこ。やばいな。もちろんお二人にやっていただきます。そうですね、ミッションをね。そうでございますね。はい、嘘、牛丼出ちゃうよ。大丈夫、俺出なかったから、はい、牛丼は出すなよ。やばいよ。何何3杯目が。まあそこはなんとかこらえていただいて。そうですね、はい、ではでは、ミッションの方は、そうですね、こちらでございます。どうぞアニメ刀剣乱舞花丸のとっておき話をここで披 露あの体動かす系じゃないので牛丼の出る心配はないと。はい、やべ、山下さんこれで大丈夫ですね。逆にむずい、めっちゃむずい。なんて、なんだ、とっておき。言えることでお願いします。とっておき、皆さん聞きたいと思います、花丸の裏話。皆さん聞きたいですよね。よね、そりゃそうですよね、やっぱりこの歓声に応えなきゃプロじゃない。うわ、なんで、うわ、ちょっと待って、何ある、待って待って、ほら、いろいろあったじゃないか。なあなあ、みんないろいろあったもんな。ちょっとちょっと、かぶったのに、かぶったのに、三日月のポーズしたのに。ちょっと何があるかな。大丈夫そうですかね、お二人とも。じゃあどちらから参りますか。ちょっと待ってください、これ。じゃあ僕からいきますか。お、純也から行く。とっておき、ちょ、小話ね、小話。あ、はい、小話、じゃあ、あの聞きたいので、じゃあ3、2、1、どうぞ。ちょっとあの相方の話なんですけど、はいはいはい、あの相方の泉の神金沢をやってる木村良平さん、はい、あの花丸の現場で僕初めてお会いしたんですけど、はい、僕のことを呼ぶときにはえのきじゃなくて国広って呼ばれるんですよね。役で、これはガチで嬉しい。マジか、これはガチで嬉しい。これはね、嬉しいんですよ、うんうんうん、しかもちょっとなんか芝居がかった口調で呼んでくれるんですよ。国広みたいな、おーみたいな感じで。これは、あ、これは本当のとっておきの。マジで嬉しいし、本当に嬉しいんですよこれ。サニワの皆さんは聞いて嬉しかったと思う。皆さん良かったですねこれ。マジで嬉しい話です。なるほどね、はい。悩んでらっしゃる大輝さん、ちょっと、ね、ハードルが上がったかと思いますが、 この話を超えてきますから山下君は。いいですか。はい、どうぞお願いいたします。宮下さんの話なんですけども、はいはいはい、はい、岩投資、あのですね、僕が今の剣みたく、今度ぜひ一緒にイベントとかあるときはちょっと乗っかってみたいんですよっていう話をしたんですよ。で、試しにその合間とかに乗っかったら、もうちょっと痩せてくれないってなりました。大輝さん、大輝さん、さっき特盛2杯食べてます。頑張る。本当に辛そうね。ちょっとね、次回そのイベントでね、宮下さんと一緒になるときのためにね、そうですね、なんか一緒にできたらいいなってずっと思ってるんで、なんか実現できたらいいな。ちょっと痩せていただいて、その時は。そうですね、腹筋ローラーで頑張ります。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。では非常にユニークなポーズが出ましたね。いろいろ見れました。そうですね、まあ皆さんの期待に添えたかなと思います。とっておきのお話も聞きましたし、はい、というわけでですね、以上陸奥神義行&平野東志郎企画みんなでポーズを取ろうでした。ありがとうございます。ありがとうございました。それでは
ではですね、続いてのコーナーはこちらでございます。